この動画では、令和4年度介護保険サービス事業者集団指導資料の1、共通資料その1について説明いたします。資料を見ながらご覧ください。なお、資料の該当ページにつきましては、スライド下段中央に記載しています。まず、1、運営指導について、令和4年3月31日付、厚生労働省労健局長通知において、旧来の実地指導は、オンライン等の活用や、簡素化・簡略化した運営指導に、名称・形態を変更することが厚生労働省から示されました。これを受けて本市では、実施方法・感染症対策等について検討を行った結果、今年度からの運営指導は、事前提出書類の書面調査と、事業所内で書類等の確認とヒアリングを行う実地調査を組み合わせて実施することとして、実地調査時間を短縮し、感染拡大防止に努めています。括弧1の運営指導の際の注意点として、運営指導を受けるにあたってお願いがあります。当日必要な書類は、速やかに確認できるように事業所内に準備しておいてください。運営指導当日に書類が確認できない場合は、原則として書類は存在しないものと判断します。運営指導の結果、報酬の返還が必要となる可能性や、指定基準違反となる可能性がありますので、留意してください。括弧2の運営指導における指摘事項として、過去に本市が実施した実地指導及び運営指導における主な指摘・指導事項を12項目に分けて紹介します。事業運営の参考にしていただき、同様の指導を受けることのないようにお願いします。1、各サービスにおいて共通の人員に関する基準に係る指導事例として、主に3点あります。1点目は、必要な職種について必要な人数を配置していないです。指定基準でサービス種類別に定めている人員は最低限の人員配置です。事業所運営にあたって必ず基準以上の配置を行ってください。基準を満たしていない場合は人員基準欠如により減算となる場合がありますので注意してください。2点目は従業者の出退勤記録がなく勤務実態が確認できないです。従業者の出退勤記録がない場合、従業者の勤務の実態が不明確であり、人員基準が満たされているかを確認できません。法人役員や管理者等であっても、基準上必要な職種である場合、人員の充足を挙証できるように、タイムカードや出勤簿など、出勤時間と退勤時間が記された記録を作成してください。また、出勤時間、退勤時間は実際の時間を記録してください。3点目は、一定の資格が必要な職種について、資格確認ができる書類を整備していないです。一定の資格が必要な職種の配置にあたっては、資格確認を確実に行うとともに、有効期間のある資格の場合は、更新時に再度、有資格者である事実を確認した上、書類の写し等を保存しておいてください。2も各サービスにおいて共通の設備に関する基準として主に2点あります。1点目は指定時の設備の用途が無届けで変更されているです。指定時の設備の用途を変更する場合は必ず変更後10日以内に当課へ変更の届け出を行ってください。2点目は、指定時に届け出た事業所以外の場所で業務を行っているです。指定基準や個人情報の保護等の観点から、事業所以外の場所等で業務を行うことは認められませんので、注意してください。3も、各サービスにおいて共通の内容・手続きの説明及び同意に係る運営に関する基準として、主に12点あり、運営規定で定めている内容と重要事項説明書の内容が一致しない、重要事項説明書に記載する従業者の勤務体制が現状と一致していない、一定以上の所得者における
2割負担、3割負担について言及されていない。ただし、これについては利用者ごとに負担割合に応じた料金を記載する場合には省略していただいて構いません。利用料金の記載に誤りがある。算定している加算の算定要件や料金等の記載がない。重要事項説明書に提供するサービスの第三者評価の実施状況、実施の有無や実施した直近の年月日、実施した評価機関の名称、評価結果の開示状況について記載していない。これについては、訪問入浴介護、訪問看護、居宅介護支援、福祉用具貸与、福祉用具販売等一部のサービスを除きます。そして、重要事項説明書に事故発生時の対応について記載されていない。重要事項説明書に苦情相談窓口として各保険者及び国民健康保険団体連合会の連絡先が記載されていない。指定健者を和歌山市でなく和歌山県としている。重要事項説明書や契約書に記載されている記録の保存年数がサービスを提供した日から5年間を満たすものになっていない。介護報酬の改定により利用料等が変更されたが、利用者またはその家族に対し当該変更内容の説明を行い、利用者等の同意を得ていない。介護予防訪問介護、介護予防通所介護等の廃止されているサービスに関する記載が残っているなど、記載内容が現行サービスに対応していない。以上が挙げられます。サービス事業者はサービスの提供を開始する際に、あらかじめ利用申し込み者またはその家族等に対して運営規定の概要、従業者の勤務の体制、その他に利用申し込み者等がサービスを選択する上で参考となる重要事項を記載した文書を交付して説明を行い、当該提供の開始について利用申し込み者等の同意を得る必要があります。説明及び同意が必要な内容についてはサービスにより異なるものもあるため、それぞれの事業所において漏れのないよう、再度運営に関する基準を満たしているかご確認ください。文書の代替的手段として電磁的方法で行う場合は、基準を確認いただき所定の要件を満たした上で行ってください。また、重要事項説明書の内容を変更する場合は、利用者またはその家族に対して改めて説明し同意を得る必要があります。なお、介護報酬改定等によって内容変更を行った場合も、利用者やその家族に改めて説明し同意を得ることが適切です。この場合、書面の交付は当該変更箇所のみでも構いません。適宜、重要事項説明書や契約書の見直しを行い、常に最新の内容を説明できるように留意してください。4の各サービス共通のサービス提供の記録に係る運営に関する基準については、提供した具体的なサービスの内容の記録が不十分である事例が主にあります。サービスを提供した場合は、必ずサービスの提供日、提供時間、具体的なサービスの内容、利用者の心身の状況、その他必要な事項をサービス提供記録、業務日誌等の書面に記録してください。また、サービス提供時間の記載について、居宅サービス計画等に記載された時間をそのまま記載するのではなく、実際に提供した開始時間及び終了時間を記録してください。5の各サービス共通である利用料等の受領に係る運営に関する基準については、介護給付費対象外のサービスの運営について不備がある事例が主にあります。介護給付費対象外のサービスを提供する場合は、当該サービスに係る契約書と重要事項説明書等を作成した上、利用者の同意を得てからサービス提供を行ってください。各サービスの運営基準では、介護保険サービスと保険外サービスを組み合わせて提供する場合の取り扱いが示されており、
例えば、訪問介護については次の通りです。介護保険給付の対象となる指定訪問介護のサービスと明確に区分されているサービスについては、利用者に当該事業が指定訪問介護の事業とは別事業であり、当該サービスが介護保険給付の対象とならないサービスであることを説明して理解を得る。当該事業の目的、運営方針、利用料等を指定訪問介護事業所の運営規定とは別に定めておく。会計を指定訪問介護の事業の会計と区分しておく。以上3点のような方法を取ることによって、別の料金設定をしても差し支えありません。平成30年9月28日に厚生労働省から発出されました介護保険サービスと保険外サービスを組み合わせて提供する場合の取り扱いについての通知を参考にしていただければと思います。丸6はスライドに記載のサービス事業者が対象である身体的拘束に係る介護サービスの取り扱い方針についてです。運営に関する基準では主に2点あり、所定の手続きを踏まず身体的拘束等を行っている、身体拘束廃止未実施減産の対象であるにもかかわらず必要な減産を行っていないが挙げられます。厚生労働省の身体拘束ゼロ作戦推進会議で作成された身体拘束ゼロへの手引きでは、禁止の対象として A、徘徊しないように車椅子や椅子、ベッドに体幹や四肢を紐等で縛る、 B、転落しないようにベッドに体幹や四肢を紐等で縛る、 C、自分で降りられないようにベッドを柵やサイドレールで囲む、 D、点滴、経管栄養等のチューブを抜かないように四肢を紐等で縛る、 E、点滴、経管栄養等のチューブを抜かないように、または皮膚をかきむしらないように四肢の機能を制限するミトン型の手袋等をつける、 F、車椅子や椅子からずり落ちたり立ち上がったりしないように Y 字型拘束帯や腰ベルト、車椅子テーブルをつける、 G、立ち上がる能力のある人の立ち上がりを妨げるような椅子を使用する、 H、脱衣やおむつ外しを制限するためにつなぎ服などの介護衣を着せる、 I、他人への迷惑行為を防ぐためにベッドなどに体幹や四肢を紐等で縛る、 J、行動を落ち着かせるために向精神薬を過剰に服用させる、 K、自分の意思で開けることのできない居室等に隔離する。以上の11点のような行為が具体的に挙げられています。身体的拘束等は緊急やむを得ない場合として、切迫性、非代替性、一時性の3つの要件すべてを満たし、適切な手続きを経た場合に限り認められます。ただし、3つの要件を満たすかどうかの判断は、担当のスタッフ個人や数名のみでは行わず、施設全体としての判断が行われるように、あらかじめルールや手続きを定めておく必要があります。A、切迫性の要件は、利用者本人、または他の利用者等の生命、または身体が危険にさらされる可能性が著しく高いことであり、留意点としては、身体拘束が本人の日常生活等に与える悪影響を勘案し、それでもなお身体拘束を行うことが必要となる程度まで、入所者本人等の生命、または身体が危険にさらされる可能性が高いことを確認する必要があります。B、非代替性の要件は、身体拘束、その他の行動制限を行う以外に、代替する介護方法がないことであり、留意点としては、いかなる時でも、まずは身体拘束を行わずに、介護するすべての方法の可能性を検討し、利用者本人等の生命、または身体を保護するという観点から、他に代替手法が存在しないことを複数のスタッフで確認する必要があります。また、拘束の方法自体も、本人の状態像等に応じて、最も制限の少ない方法を検討してください。C、一時性の要件は、身体拘束、その他の行動制限が一時的なものであることであり、留意点としては、本人の状態像等に応じて、必要とされる
最も短い拘束時間を想定する必要があります。これについては、厚生労働省の身体拘束ゼロ作戦推進会議から発出された身体拘束ゼロへの手引きを参考にしてください。なお、例外的に身体的拘束等を行うことができる場合の要件の規定があるサービス種別は、介護予防を含む短期入所生活介護、介護予防を含む短期入所療養介護、介護予防を含む特定施設入居者生活介護、介護老人福祉施設、介護老人保健施設、介護療養型医療施設、介護予防を含む小規模多機能型居宅介護、介護予防を含む認知症対応型共同生活介護、看護小規模多機能型居宅介護、地域密着型特定施設入居者生活介護です。以上のサービス種別以外のサービスにおいては、身体的拘束等を行うことがそもそも想定されていません。例えば訪問介護は、利用者が管理するエリアである住居に立ち入ることになり、他人の家でその住人である人の身体を拘束して移動の自由を制限することは極めて異常な事態と考えられ、状況によっては刑法上の責任を問われる可能性があります。身体的拘束等の適正化を図るため、義務違反の施設等については、事実が生じた月の翌月から改善が認められた月までの間、入所者等の全員について所定単位数の 10% を減算する身体拘束廃止未実施減算があります。次の減算要件 A から D のいずれか1つでも該当する場合は、身体拘束廃止未実施減算の対象となります。A、身体的拘束等を行う場合の記録を行っていないの主な指導事例には、緊急やむを得ず身体的拘束等を行うにあたり、身体拘束に関する説明書に拘束開始及び解除予定等の具体的な記述が記載されていない。緊急やむを得ず身体的拘束等を行うにあたり、事前に利用者の家族に対し説明していることが確認できないの2点が挙げられます。利用者本人や家族に対し、身体的拘束等の内容、目的、理由、拘束の時間、時間帯、期間等を詳細に説明して、十分な理解を得てください。また、身体的拘束等の対応及び時間、その際の利用者の心身の状況、緊急やむを得ない理由、その他必要な事項を記録してください。なお、介護老人保健施設、介護療養型医療施設、及び介護医療院については、医師が診療録に記載してください。緊急やむを得ず身体的拘束等を行う場合についても、緊急やむを得ない場合に該当するか常に観察・再検討し、要件に該当しなくなった場合は直ちに解除してください。日々の心身の状態等の観察、拘束の必要性や方法に関わる再検討を行うごとに、逐次その記録を行い、情報を開示し、ケアスタッフ間、施設全体、家族等関係者の間で直近の情報を共有してください。B、身体的拘束等の適正化のための対策を検討する委員会を、毎月に1回以上開催するとともに、その結果について従業者に周知徹底を図っていないの主な指導事例は、委員会を設置していない、委員を任命していない、委員会を毎月に1回以上開催していないの3点が挙げられます。委員会を設置し、身体的拘束等の実施の有無にかかわらず、毎月に1回以上開催してください。なお、毎月に1回とは、前回委員会を開催した日の3ヶ月後の日に属する月に行うものとします。例えば、4月1日に開催した場合、次回は7月末までに開催してください。また、委員会の記録を残すとともに、その結果について、介護職員、その他の従業者へ周知してください。委員会は幅広い職種、例えば、施設長や管理者、事務長、医師、看護職員、介護職員、生活相談員等により構成してください。構成メンバーの責務及び役割分担を明確にするとともに、専任の身体的拘束等の適正化対応策を担当するものを決めておいてください。委員の任命を行っていない場合は、委員会を設置していないものとします。委員の任命は役職ではなく、個人に対して行い、指針もしくは別紙に記載してください。委員会の責任者は、
ケア全般の責任者であることが望ましく、第三者や精神科医等の専門医など、専門家を活用することがより望ましいです。委員会は、リアルタイムでの画像を介したコミュニケーションが可能な機器である、テレビ電話装置等を活用して行うことも可能です。この際、厚生労働省、個人情報保護委員会から発出された、医療・介護関係事業者における、個人情報の適切な取り扱いのためのガイダンス、また、厚生労働省から発出された、医療情報システムの安全管理に関するガイドライン等を遵守してください。委員会の内容としては、具体的に次の6点のようなことが想定されます。身体的拘束等について報告するための様式を整備すること、介護職員その他の従業者は身体的拘束等の発生ごとに、その状況、背景等を記録するとともに、整備した報告様式に従い、身体的拘束等について報告すること、身体的拘束等の適正化のための委員会において、報告された事例を集計し分析すること、事例の分析にあたっては、身体的拘束等の発生時の状況等を分析し、身体的拘束等の発生原因、結果等を取りまとめ、当該事例の適正性と適正化策を検討すること、報告された事例及び分析結果を従業者に周知徹底すること、適正化策を講じた後にその効果について評価すること、身体的拘束等を行っていない事業所においても、身体的拘束等の適正化対策を検討する内容としてください。身体的拘束等の適正化のための指針を整備していないの主な指導事例として、指針を整備していない、指針は作成されていたが、必要な項目が盛り込まれていない、認知症対応型共同生活介護事業所における指針の内容が他のサービスにかかるものである、指針は作成されていたが、従業者に周知されていないの4点が挙げられます。身体的拘束等の実施の有無にかかわらず、事業所における身体的拘束等の適正化のための指針を整備してください。指針はサービス種別ごとに作成し、指針には次の7項目を盛り込んでください。事業所における身体的拘束等の適正化に関する基本的考え方、身体的拘束適正化検討委員会、その他事業所内の組織に関する事項、身体的拘束等の適正化のための職員研修に関する基本方針、事業所内で発生した身体的拘束等の報告方法等のための方策に関する基本方針、身体的拘束等発生時の対応に関する基本方針、入所者等に対する当該指針の閲覧に関する基本方針、その他身体的拘束等の適正化の推進のために必要な基本方針、指針は各事業所における身体的拘束等の適正化のためのものであるため、明らかに内容が別の事業所のものである場合は、指針を整備していないものと判断します。また、指針を作成していても、従業者に周知していなければ、適切に整備しているとは言えません。D、身体的拘束等の適正化のための定期的な研修を実施していないの主な指導事例として、研修を年2回以上実施していない、新規採用時に研修を実施していない、研修を実施しているが、内容が身体的拘束等の適正化についてのものではない。口頭では研修を実施しているとのことであるが、記録が残っていないの4点があります。身体的拘束等の実施の有無にかかわらず、介護職員、その他の従業者に対し、身体的拘束等の適正化のための研修を実施してください。研修の内容は、身体的拘束等の適正化の基礎的内容等の適切な知識を普及・啓発するとともに、当該事業所における指針に基づき、適正化の徹底を行ってください。身体的拘束等の適正化のための指針に基づいた研修プログラムを作成し、年2回以上の定期的な教育を開催するとともに、新規採用時には必ず身体的拘束等の適正化の研修を実施してください。研修の実施内容について記録を行い、身体的拘束等の適正化についての内容を含む研修が実施されたことを客観的に確認できるようにしておいてください。令和2年3月25日付、和歌山市から発出しました。
身体的拘束等の適正化及び身体拘束廃止未実施減産についての通知を参考にしていただければと思います。7は各サービス共通の許諾サービス計画また個別サービス計画の作成に係る運営に関する基準について主な指導事例としてサービス計画の作成や変更にあたりアセスメントを行っていないサービス計画が変更されていないなどサービス計画の内容が現状と異なるサービス計画を作成した際に当該サービス計画を利用者に説明し同意を得ていること及び交付していることが確認できないサービス計画の作成後モニタリングを行ったことが記録されていないの4点があります。許諾サービス計画、個別サービス計画の目標や内容等については、利用者またはその家族に理解しやすい方法で説明し、利用者等の同意を得てください。また、当該計画を利用者等に交付し、交付したことを記録してください。この説明と同意の義務付けは、サービス内容等に利用者らの意向を反映する機会を保障するものであるため、留意してください。8も各サービスにおいて共通の勤務体制の確保等に係る運営に関する基準についての主な指導事例を4点挙げます。1点目は月ごとの勤務表について従業者の常勤・非常勤の別、兼務関係等が明確に分かるように作成されていないです。事業所ごとに原則として月ごとの勤務表を作成し、従業者の日々の勤務時間、職務の内容、常勤・非常勤の別、従業員の配置、兼務関係等を明確にしてください。兼務している場合などは、それぞれの職種ごとの勤務状況を分けて記載してください。サービス付き高齢者向け住宅等に併設している事業所で、当該事業所の従業者がサービス付き高齢者向け住宅等の従業者を兼務している場合は、それぞれの勤務状況を分けて記載するようにしてください。また、訪問介護、予防給付型訪問サービスと、生活支援型訪問サービスなどの勤務体制が異なるものについては、それぞれの勤務状況を分けて記載してください。常勤職員、非常勤職員ともに、労働基準法に基づいて、賃金、労働時間等の労働条件を書面の交付により明示する必要があります。2点目は、従業員と雇用契約を締結していないです。指定基準では、当該事業所の従業者によってサービスを提供することが義務付けられ、具体的には雇用契約等によって管理者の指揮命令下にある必要があります。指揮命令下にないボランティアなどは従業者には含まれません。3点目は、従業員に対し研修への参加の機会が確保されていない。4点目に、研修の実施記録が整えられていないがあります。9は、スライド2記載のサービス事業者が対象である非常災害対策に係る運営に関する基準について、主に4点挙げます。1点目は、家具等の転倒防止策が不十分であったです。家具等の備品について、地震により転倒する恐れのあるものは、家具等を固定するなど、安全対策を講じてください。2点目は、避難経路に備品等が置かれており、非常時の妨げとなっているです。3点目は、風水害、地震等の非常災害に対処するための具体的計画が策定されていないです。非常災害に関する風水害、地震等の災害に対処するための計画や消防計画など、具体的な計画を立てて、非常災害時の関係機関への通報及び連携体制を整備し、それらを定期的に従業者に周知してください。4点目は、消防訓練及び避難訓練等が定期的に行われていないです。定期的に避難・救出、その他必要な訓練を実施し、火災・地震・風水害など、非常時の対策について利用者等の安全確保に努めてください。厚生労働省から災害時の避難対策に関する通知が3点発出されていますので、内容を確認し、できていない場合は必要な対策をお願いします。
10は各サービス共通の秘密保持等に係る運営に関する基準について2点挙げます。1点目は事業所の従業者であった者が正当な理由なくその業務上知り得た利用者等またはその家族の秘密を漏らすことがないよう必要な措置を講じていないです。従業者で亡くなった後も利用者やその家族等の秘密を保持すべき内容を従業者との雇用契約時に取り決め、違約金について定めておくなど、何らかの措置を講じてください。2点目は、サービス担当者会議等で利用者の家族の個人情報を使用する場合の同意をあらかじめ家族から得ていないです。なお、これについては施設サービスを除きます。個人情報利用の同意を得る際には、利用者だけでなく家族代表者からの同意も得ておいてください。なお、利用者家族からの同意は、家族代表者からの包括的な同意で構いません。11は、各サービス共通の記録の整備に係る運営に関する基準として、サービス提供の記録が保存年数を待たずに廃棄されているが挙げられます。サービス提供の記録は、基準条例において、当該サービスを提供した日から5年間の保存が義務付けられています。保存年数を経過した記録の処分にあたっては、個人情報を漏洩することのないよう、適切な方法で行ってください。これについては、介護サービス基準条例に関する Q&A を参考にしてください。12は、各サービス共通の各推進員に係る運営に関する基準について2点挙げられます。1点目は、人権擁護推進員が配置されていない、また職員に対し、年に1回以上、人権擁護に関する研修が実施されていない。2点目に、人権擁護推進員、災害対策推進員、安全管理対策推進員の役割が形骸化し、それぞれ当該推進員の職務が適切に遂行されていないが挙げられます。サービスの種類により適用しない項目もありますが、和歌山市独自の追加基準として、人権擁護推進員、災害対策推進員、安全管理対策推進員を配置することを条例により定めています。各推進員について、人権擁護推進員の役割は、1、施設等職員に対し、人権擁護に関する研修計画を作成し、当該計画に基づき研修を実施する。当該研修は施設等において職員に対し、年に1回以上実施しなければならない。2. 施設等の現場における人権に対する正しい理解について、職員に対して適切な指導及び相談支援を行う。3. 高齢者に対する虐待が起きないよう、人権擁護推進員が中心となって、他の職員に適切な指導を行うがあります。次に、災害対策推進員については、1. 施設等における非常災害対策を推進するため、防災に関する知識の取得に努めるとともに、消防機関等への速やかな通報体制、消防団や地域住民との連携を取ると、職員に対して防災対策の周知徹底を図る。2. 災害発生時に必要な備品や備蓄等についての点検及び確保を行うといった役割があります。最後に、安全管理対策推進員については、1、処遇中の事故防止のために、高齢者の心身の状態等を踏まえつつ、施設等内外の設備の安全点検を計画的に実施する。2、施設等で使用する設備等について、衛生的な管理に努めるとともに、施設等内において、感染症または食中毒が発生し、または蔓延しないように、必要な措置を講ずるという役割が挙げられます。これらについては、介護サービス基準条例に関する Q&A、また平成25年2月20日に和歌山市が発出しました、和歌山市老人福祉施設等の人員、設備及び運営に関する基準等を定める条例の制定についてを参考にしてください。13、各サービス共通の報酬に関する基準について、加算の算定にあたり必要とされる人員が示されている場合に、当該人員を満たしていない、従業者等が他職種共同で計画を作成することが
算定要件とされている加算について当該計画を共同で作成したことが記録上わからない。サービス提供体制強化加算の算定にあたって毎年度算定基準に適合していることを確認した記録が保存されていない。介護職員処遇改善加算について介護職員ではない従業者の賃金改善額を賃金改善所要額に含めていた。介護職員処遇改善加算について賃金改善を行う方法等の職員への周知が不十分であった。介護職員処遇改善加算についてキャリアパス要件に定められた研修計画を策定しておらず、研修の実施や機会の確保も行っていないの6点が挙げられます。加算全般について各種加算はそれぞれに要件が定められており、原則としてそのすべてを満たさなければ算定できません。また算定要件に関係する記録が必須です。改めて各サービスの基準告示、留意事項通知、厚生労働省の Q&A などにおいて加算要件を確認し、適切な請求を行ってください。共同で計画を作成することが算定要件とされている加算については、当該計画の作成の際に行ったカンファレンスの記録を残しておき、共同作成者名を当該計画に記載すると共同で行っていることが分かるよう記録を整備してください。次に処遇改善加算関係について、管理者、生活相談員、看護職員、機能訓練指導員等介護職員ではない従業者の賃金改善額は賃金改善所要額に含めることができません。これまでの算定について疑義があれば直ちに確認を行い、すでに提出された介護職員処遇改善実績報告書に変更が生じる場合は修正し、提出書類の差し替えを行ってください。賃金改善総額から当該従業者への賃金改善額を控除すると、賃金改善総額が処遇改善加算総額を下回る状態となる事業者は指導監査課まで連絡してください。実績報告書の内容と実際の賃金改善額が一致しない、賃金改善を行ったことが拒証できないことのないよう十分に確認を行ってください。処遇改善加算を算定する場合は加算区分を選択し、各加算区分に応じた要件を満たす必要がありますが、要件を満たさずに算定している事業者が見受けられました。要件を満たしているか再度確認をお願いします。介護職員処遇改善加算の不正請求が発覚した場合は、支払われた金額の返還に加えて指定を取り消すこともありえますので注意してください。では2の令和3年度報酬改定についての再確認事項について説明します。令和2年度に実施しました集団指導では、令和3年度報酬改定の概要を説明しましたが、ここでは個別サービスにかかるもの以外の留意いただきたい内容や相談の多い事項について改めてお伝えします。括弧1、令和6年4月1日からの義務化に向けて進めておく事項について4点あります。1点目は各サービス共通事項の感染症対策の強化です。介護サービス事業者に感染症の発生及び蔓延等に関する取り組みの徹底を求めるため、委員会の開催、指針の整備、研修の実施、訓練の実施等が義務付けられます。2点目も各サービス共通の業務継続に向けた取り組みの強化です。感染症や災害が発生した場合でも、必要な介護サービスが継続的に提供できる体制を構築するため、業務継続に向けた計画等の策定、研修の実施、訓練の実施等が義務付けられます。3点目は、認知症介護基礎研修の受講の義務付けですが、無資格者がいない、訪問入浴介護を除く訪問系サービス、福祉保護対応、居宅介護支援以外の各サービスに共通の事項です。介護に関わるすべての方の認知症対応力向上を目指して、介護サービス事業者の皆様には、介護に直接関わる職員のうち、医療・福祉関係の資格のない方が、認知症介護基礎研修を受講できるよう、必要な措置を講じることが義務付けられます。なお、
新入職員の受講は1年間の猶予期間が設けられています。4点目の高齢者虐待防止の推進について、利用者の人権擁護、虐待防止等のため、虐待発生や再発防止のための委員会開催、指針整備、研修実施、担当者を定めておくことが義務付けられます。また、運営規定においても、虐待防止のための措置について定めておく必要があります。括弧2、ハラスメント対策の強化について、すべての介護サービス事業者に、男女雇用機会均等法等におけるハラスメント対策に関する事業者の責務を踏まえながら、適切なハラスメント対策を講じることが求められます。合わせてカスタマーハラスメント防止のための方針の明確化等、必要な措置を講じることも推奨されます。訪問介護の例では、運営基準において、指定訪問介護事業者は適切な指定訪問介護の提供を確保する観点から、職場において行われる性的な言動、または優越的な関係を背景とした言動であって、業務上必要かつ相当な範囲を超えたものにより、訪問介護員等の就業環境が害されることを防止するための方針の明確化等の必要な措置を講じなければならないと定められています。介護保険法以外の規定について、職場におけるセクシャルハラスメント、いわゆるセクハラについては、男女雇用機会均等法、職場におけるパワーハラスメント、いわゆるパワハラについては、労働施策総合推進法において、事業所に対する方針等の明確化や、相談体制の整備等の雇用管理上の措置を講じることが義務付けられています。括弧3、文書負担軽減や手続きの効率化による介護現場の業務負担軽減の推進について3点あります。1点目は、利用者への説明、同意等に係る見直しについてです。ケアプランや重要事項説明書等、利用者等への交付、説明、同意、承諾、締結、その他これらに類するものについて、書面で交付等を行うものについて、電子的記録による対応が原則認められること。電子的記録等の代替手段を明示できる場合は、利用者等の署名、押印を求めないことが可能であることが見直されています。2点目は、運営規定等の掲示に係る見直しについてです。運営規定等の重要事項について、事業所内への掲示だけでなく、ファイル等、訪問者がいつでも閲覧可能な形で配置しておくことも可能です。3点目は、因数の記載や変更届出の明確化についてです。運営規定や重要事項説明書に記載する従業員の因数を、例えば2人以上、3人以上など、各サービスで定められている人員基準を満たしていることが分かる表記も可能であること、運営規定の従業者の職種、因数及び職務内容の変更の届け出は年1回で足りることが明確化されました。括弧4の相談の多い事項については、過去の実地指導、運営指導において指摘には至りませんが、相談の多かった2点についてまとめましたので、事業運営の参考にしてください。1点目の契約書の作成、押印について、契約書は必ず作成しないといけないか、契約書への押印を省略してもよいか、契約書の日付はいつにすべきか、といった質問がありました。内閣府、法務省、経済産業省から発出されています。押印についての Q&A では、司法上、契約は当事者の意思の合致により成立するものであり、書面の作成やその書面への押印は、特段の定めがある場合を除き、必要な要件とはされていません。また、特段の定めがある場合を除いて、契約にあたって押印をしなくても、契約の効力に影響は生じません。日付については、契約書を作成する日が一般的と考えられます。以上のことから、契約の相手方となる利用者と協議の上決めることではありますが、紛争の防止や契約が存在することの説明が容易であるという観点から、一般的には押印のある契約書を作成するケースが多いように思われます。2点目の基準上必要な記録の署名や押印については、利用者への説明、同意について、
署名・押印の代替手段とはどのようなものか、タッチパッドを用いた署名という解釈で良いか、他にどのようなものがあるか、代替手段を明示した場合のみ、署名・押印を求めないことが可能なのか、単に今後、署名・押印を求める必要がないのか、サービス提供記録について、電磁的な対応は可能か、既存の記録の様式上は、押印欄がある場合でも、押印を省略してよいか、押印が不要になるのは、利用者や家族等のみであり、訪問介護員の押印は引き続き必要となるのか、といった質問がありました。電磁的記録とは、電子的方式、磁気的方式、その他、人の知覚によって認識することができない方式で作られる記録であって、電子計算機による情報処理のために使われるものや、タッチパッドによる署名も一例と考えられます。厚生労働省による例示としては、メールのやり取りがあります。様式に押印欄があったとしても、何らかの代替手段を明示した上で、署名・押印の省略は可能ですが、署名も押印も求めないとしても、利用者から同意を得ていることが分かる工夫は必要と考えられます。保管すべき記録についても、電磁的記録で作成・保管することも可能です。ただし、利用者や市等が求めた場合は、速やかに紙面での提示や交付ができるようにしておいてください。提供した従業員が特定できるのであれば、事業所従業員の押印も不要です。3の苦情相談について、市では利用者及びその家族、事業所関係者等からの介護保険制度や事業所等に関する苦情相談を受け付けています。市が苦情相談を受け付けた場合、事業所に内容に関する調査を行うことがあり、必要に応じて指導・助言を行っています。事業者はこの調査に協力し、指導または助言を受けた場合は、当該指導または助言に従って必要な改善を行ってください。なお、事業者は利用者及びその家族から苦情を受け付けた場合、事業所で定めた苦情処理の体制及び手順等にのっとり、適切に対処してください。事例としまして、介護事業所の車が危険運転をしている。後方に車があるにもかかわらず、気づかないままバックし、自分の車と接触しそうになった。また、介護事業所の車が違法駐車をすることが多く困っている。送迎車両に事業所情報の記載を義務付けてほしい。送迎車が所定の場所ではなく、他人の駐車スペースに駐車していた。また、エンジンをつけたまま車を離れていた。といったものがあります。このように、運転マナーに関する苦情相談が増加しています。苦情はサービスの質の向上を図る上で、重要な情報であるとの認識を持ってください。これらの内容を踏まえ、改めて従業員に注意喚起を行うとともに、道路交通法に反する行為は絶対に行わないという認識を全従業員が持つよう、研修等で周知していただけますようお願いいたします。4の事故報告書について、事故が発生した場合、厚生労働省令等で事業者に義務付けられている市への報告は、介護保険事業者の事故発生時における報告取扱い要領に基づき、5日以内に行ってください。事故とは例えば、サイバー攻撃による被害、ノロウイルス等の感染症など、事業者の責に帰さない重大事案の発生も含まれます。また、利用者の安全を確保し、介護サービスの質の向上を図るために、事業者は発生した事故について、その原因を解明し、再発生を防ぐための対策を講じてください。発生原因が不明の場合は、予想される原因を分析し、防止策を検討してください。報告書は原則として、メールに添付しての提出をお願いします。メールを使用できない場合は、郵送や持参でも構いません。提出先のメールアドレスは、資料の掲載の通りです。なお、令和4年9月12日付、厚生労働省新型コロナウイルス感染症対策推進本部より、感染症法に基づく医師の届出について、令和4年9月26日より、全数届出が見直される旨の事務連絡があったことを受けて、新型コロナウイルス感染症の発生にかかる事故報告書は、
令和4年10月13日より提出不要としています。ただし集団感染等利用者の安全に関わる重大な事態が発生した場合は電話や電子メールにてまずご報告いただけますようお願いします。その他の留意点としまして5点お願いします。利用者の死亡に至る事故など生命に係る緊急性・重大性の高いものについては直ちに電話で第一報をご連絡いただいた上その後速やかに報告書を提出してください。平常時間帯の場合はファックスなどでお願いします。事故発生時の状況から事業者側の過失の有無について十分に検討した上で損害賠償保険の適用等について利用者やその家族と協議するなど適切に対応してください。介護予防・日常生活支援総合事業に関する事故についても報告の対象です。介護保険事業者の事故発生時における報告取扱い要領は市のホームページでもご確認いただけます。報告書様式は令和3年4月に変更があったため注意してください。5の不正事案についてでは近年市が行政処分を行った事例や全国の状況、不正につながらないための留意点を紹介します。法人内において法令遵守の意識を改めて共有した上で業務に取り組んでいただけますようお願いします。1の行政処分により裁判に発展した事例としまして平成28年度に行政処分に至った事業者から当該処分を不服として処分の取り消しを求める訴えが提起され争っていました。令和4年に判決がおり当該訴えが棄却され本市が勝訴しています。この事例の主な概要は対象サービスは訪問介護、介護予防訪問介護、行政処分の内容は介護保険法第77条第115条の9による指定の取り消し、介護保険法第22条生活保護法第78条による介護給付費等の返還請求、行政処分の主な理由としましては運営基準違反、不正請求、虚偽報告、法令違反です。なお判決では控訴費用は控訴人である当該事業者の負担とすることも合わせて言い渡されています。括弧2では近年本市において行政処分に至った事例について紹介します。丸1の訪問介護事業所地域密着型通所介護事業所の指定取り消し処分について行政処分の内容としましては介護保険法第77条第78条の10による指定の取り消し、経済上の措置として介護保険法第22条生活保護法第78条による介護給付費等の返還、行政処分の主な理由としては人員基準違反、不正請求、虚偽報告が挙げられます。不正請求に該当する一部具体例としてサービス提供責任者が不在と知りながらサービス提供責任者による訪問が算定要件である初回加算を算定し請求していた、介護職員処遇改善加算について算定額に相当する賃金改善が行われていないにもかかわらず請求していた、実際にはサービスを提供していないにもかかわらず虚偽の記録を作成して介護報酬を請求していたことが挙げられます。介護給付費等の返還については徴収決定時に100分の40に相当する金額が加算されています。また、業務管理体制の監督官庁として、市が立ち入りで特別検査を実施し、指定取消処分相当の不正行為が法人において組織的に行われていたことを確認しました。介護保険法第70条、第78条の2により、法人役員の取締役、両事業所管理者や実質上の代表者の計4名を結核事由該当者としています。行政処分事例として厚生労働省へ報告を行うとともに都道府県を通じて全国の市区町村へ情報提供を行いました。2の介護予防を含む認知症対応型共同生活介護事業所の指定の一部効力の停止処分について行政処分の内容としましては、
介護保険法第78条の10、第115条の19による指定の一部効力の停止、具体的には新規受け入れ停止と介護報酬の請求上限を7割としました。経済上の措置として介護保険法第22条、生活保護法第78条による介護給付費等の返還、行政処分の主な理由としては不正請求、虚偽報告、虚偽答弁が挙げられます。不正請求の内容としては、夜勤を行う職員の勤務条件に関する基準を満たさない状態が継続的に発生していたにもかかわらず、当該基準を満たさない場合の減算をせずに請求していた。介護職員処遇改善加算について、算定額に相当する賃金改善が行われていないにもかかわらず請求していた。介護給付費等の返還について、この事例においても保険者等による徴収決定時に100分の40に相当する金額が加算されています。また、行政処分事例として厚生労働省へ報告を行うとともに、都道府県を通じて全国の市区町村へ情報提供を行いました。括弧3の全国の行政処分事例の状況について、これまでに紹介しました本市の行政処分事例では、主な理由として人員基準違反、不正請求、虚偽報告及び虚偽答弁を挙げましたが、不正の手段による指定申請、虐待等の人格尊重義務違反、不正不当な行為等を理由とした行政処分事例も他の市町村では行っています。括弧4の指定取り消し、効力の停止処分のあった介護保険施設事業所数については、資料内の表をご覧ください。括弧5では、不正防止のための留意事項として、気をつけていただきたい4点についてお願いします。1、法人内の法令遵守の徹底について、知らなかったでは済まないこともありますので、日頃から法令、基準等の情報収集を行い、かつ法人内の事業所がこれらを遵守した上で適切な事業運営ができているか、法人が主体的に業務管理体制を整備した上で定期的な確認を行ってください。2、サービス提供事業所は事業所の許容量を考慮した上でサービスを引き受けることに留意してください。原因の介護職員では提供しきれないサービスの提供を引き受けた結果、法令・基準違反につながる場合があります。利用者の希望に沿ったサービス提供はもちろん大切ですが、事業所として適切に提供できるサービス量を把握することが重要です。3、介護職員処遇改善加算に関する留意事項として、近年本市において行政処分に至った事例で紹介した通り、介護職員処遇改善加算に関する不正請求もありました。加算を算定する上で必要な要件を満たしているか、適切な届け出、報告がなされているかなど、各自点検をお願いします。また、人事管理、給与支払いに関する事務についても、関係法令に従って適切に行い、市が加算に関する報告を求めた場合には、拒傷できるようにお願いします。4、居宅介護支援事業所においては、サービス提供状況の確認を徹底してください。サービス提供事業所による不正請求について、居宅介護支援事業所の適切な給付管理によって防ぐことができたと考えられる不正請求もあります。ケアマネージャーにおいては、アセスメント、モニタリングを適切に行い、利用者への聞き取り、事業所との連絡等を通じて、適切なサービス提供がされているか確認をお願いします。6、送迎実施時の安全管理の徹底について、令和4年9月に発生した静岡県牧之原市の認定こども園において、送迎バスに子どもが置き去りにされ亡くなるという事案を受けて、送迎にあたり安全管理の徹底に関する緊急対策、子どものバス送迎安全徹底プランが政府として取りまとめられました。対象となる利用者の年齢層は異なりますが、送迎を実施している事業所においては、政府から発出された安全管理マニュアル別点 1-1-3 を
を参考に、改めて事業所のマニュアルを見直していただくと、同様の事故が起こらないよう取り組んでください。7、届け出・市からの情報発信について2点お願いします。1、指導監査課への指定、各種加算等の申請届け出については、絶点 1-1-4 を参考に、和歌山市ホームページから所定の様式をダウンロードの上作成してください。2、市から事業者の皆様への通知や情報提供等の多くは、和歌山市ホームページへの掲載により行っています。特に災害等の緊急時には、ホームページ上にのみ通知を掲示する場合がありますので、緊急時等には特に気をつけて確認をしてください。通知等の内容、性質によっては、郵送、ファックス、電子メール等を利用することもあります。電子メールの登録がお済みでない法人は、別点 1-1-5 に記載の手続きに沿って、メールアドレスをご登録いただけますようお願いします。以上で共通資料その1の説明を終わります。ご視聴ありがとうございました。